向かってきた、先制エスパルス、飛び込んだのがいました。先週に続いて2試合連続先手を取りましたエスパルス。いや素晴らしいボール入りましたね。ぴったりですね。いい記事から言いました。もうあの高さ、あのスピード、あのコースじゃないと入らないようなキックだったですね、はい、ヘルのアレアンドロ・ドミニエス、こぼれてきた、シュート、ゴール、追いついたレイカーズ。今日はお互いのディフェンダーが得点しています。今度は松島、ちょっとスクラムになってたんで見えなかったですけれども、ここで足元にボールが入りました。反応早かったですね、自分も競ってるんですけれども、しっかり体勢崩さずにボールよく見てましたね。ファールだと思うんですけれど、こういうファール、ここね、ファールであるんならば、出てもおかしくないようなプレーですけどね。シェルのアレアンドロ・ドミニエス、清水は全選手が足に帰ってます。合わせてきた、ヘディング、勝ち越し、セットプレーで2得点、勝田が逆転しました。レアンドロから、いやこれもいいタイミングで前に入ってきましたね、はい、エスパルスの1点目と同じような形ですよね、大前に変えて急いで高原を投入しました。小富監督、今日2得点です。松島、右足でゴール前、